まだ俺は。無事か、ゾルム。バルガス様、なぜここへ？エリザ様はよろしいのですか？この大事な戦いの指揮をわしが取らんでどうするというのだ。ですが、バルガス様。黙れ、もう言うな。今は勝つことだけを考えればよい。我が命に従い、その姿を現せ。手応えありですな。
バルガ様、ここは我々に任せてエリザ様の元へ戻ってください。命に代えても奴らを通らせはしません。ゾルム、我が軍の方が不利なのはどう見ても明らかだ。そのことに気づきながらお前たちを見捨て自分我々には帰りを待ってくれる者はいません。しかし将軍には。部下を見捨てて逃げ帰るような男をお前は誇りに思えるか。わしの父は部下を見捨ててまで自分の命を拾った卑怯者だった。同じ思いを自分の子にだけは味わわせたくはない。子が恥じるような親にはなりたくないのだ。どんな時でも逃げ隠れせずに戦った勇気ある男だったと誇れるようにありたい。そうでしたか。ならばこのゾルム、最後まで将軍とご一緒しやす。我が敵を討て。